読んだね。さっちゃん。上がってきたよ。上がってきたよ。さっちゃん。ヒーンって泣いた？ヒーンって泣いた？はい。あ、お皿持ってくの忘れちゃった。お皿持ってくの忘れちゃった。まあ、おじいちゃんとお話してからにしよっか。さっちゃん。おはようございます。さっちゃんが呼んでくれました。賢い猫ちゃんです。今日も一日晴れましたけど、そう暑くならないで楽しいお散歩ができて、事故に遭わないように見守ってください。お願いします。お盆にはみんな帰ってきます。楽しみにしてます。空の上で元気でいてください。ねえ、さっちゃん。いい？どう？よかった？ちょっとお皿取ってくるし。待っててくれる？お皿取ってくるから。じっとしててね。じっとしててね。お待たせしました。お利口さんね、じっとしててって言ったら本当にじっとしてて。偉かったね。ちょっと待ってね。今入れるから。待ってね。みこさん、お利口ね。はい。はい、召し上がれ。お兄さちゃんは。賢いね。これ食べてね。ごめん。
べられる？いやね。あ、きれいに食べたね。一つも残らず。今日は。さっちゃんすごいね。お腹いっぱいになったね。ね。こんな感じね。ごちそうさま。満足したね。ね。ごちそうさまでした。